どうも皆さんこんにちは、のってんです。すみっこ、はい、今回ですね、じゃじゃーん、すみっこ暮らしで絞り袋スライムを作ってみようと思います。暮らし暮らし。はい、今まで私のチャンネルでは普通の絞り袋スライムとかくじ引き絞り袋スライム、あとは鬼滅の刃風とかいろんな絞り袋スライムをやったんだけど、今回は私の大好きなすみっこ暮らし風で作ってみました。この中身もそれぞれ違った材料が入れてあるので、どんなスライムになるのかぜひ予想しながら楽しんでみてください。ということで早速作っていきましょう。じゃじゃーん、今回使うすみっこたちはこんな感じです。なんかさ、こうやって見るとすみっこたちみんな違う色でカラフルでめちゃめちゃ可愛いね。癒される。よし、じゃあまず最初に切るのはこの子かな。じゃじゃん、とんかつ。すごい透き通ってて綺麗なとんかつなんだけど、なんとこちらの中身アラビックヤマトです。これ色付けとかしてないんだけど、ちょうどとんかつっぽい色だった。大正解。やっぱスライム作りといえば最初は海苔ということで、とんかつを最初に入れたいと思います。よし、準備はいい？とんかつ、いいよ。じゃあ切ります。せーの、チェイ。うお、なんかアラビックヤマトがさ、すごいネバネバでさ、とんかつから出てきたから油みたいな感じ。うえ、とんかつが油を絞り出されている。ブリブリブリ。僕はとんかつから絞り袋になったよ。お、いいじゃん、絞り袋もね、なかなかかっこいいと思うよ。よし、じゃあね、この絞り袋のゴミの方をしっかり回収していきます。おお、すごい、へばりへばりへばりーぜ、へばりーぜだな、これ。よいしょよいしょ。うわ、へばりーぜ。よし、じゃあ次、せっかくね、揚げ物用油みたいになったんで、この子かな。じゃじゃん、エビフライの尻尾。この子はもともとこっち向きの絞り袋だったんだけど、逆さまにしてエビフライの尻尾っぽくしてみました。めっちゃいい感じ、同じ絞り袋には見えないぜ。ちなみにこの子の中にはダイソーのシャーベットゼリーが入れてあります。これ結構もともとクラウドスライムっぽい感じだから、それを混ぜることによってどんなスライムになるのかっていうのが楽しみだね。よし、じゃあちょっとこの角っこを寄せて、ここを切る。せーの、それー。なんか予想外の感じで出てきた。うわー、ひやー。あー、クラウディってる、クラウディクラウディ。うわ、僕はエビフライの尻尾から絞り袋の尻尾になったよ。絞り袋って尻尾あるのかな。よし、じゃあ次はこの子にしようかな。はい、ペンギンです。てかさ、この子の名前がペンギンじゃなくてペンギンはてなだから、なんて呼べばいいかわかんない。ペンギンでいいのかな、合ってるこれ。てかペンギンじゃなくてカッパ。ちなみにこの子は下の部分がキネティックサンドっぽい砂で、上の部分がインテリア用の石です。これを一緒にスライムに入れることってないから、どんな風になるか大実験。じゃあ、いきます。ピンピン。うわ、またゴミ入った、しょうがない、ゴミはしょうがない。からの、それにょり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 。うわ、なんか気持ち悪い、ポロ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 、にょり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 。このね、にょりにょりのにょりにょりうんちゾーンを越えたら砂がサラサラ出るから、よし、頑張れ頑張れ。にょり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 。お、もう来るんじゃない？もう来るぞ、砂ゾーン。うわー、すっきり。よし、だいぶ得体の知れない感じになってきたよ。じゃあ次は私の一番大好きなこの子。じゃじゃーん、猫。もう猫めちゃめちゃ好きなんだよね。猫っていうもう存在自体が好きだし、このすみっこ暮らしの猫も怖がりな部分とかすごい可愛いなって思います。にゃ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 。ちなみにこれはもう中身分かっちゃう子いると思うんだけど、クリーム色のハッピー発泡ビーズ、ハッピーボーズじゃない、クリーム色の発泡ビーズが入ってます。この発泡ビーズは静電気でなかなか出てこないから、結構大きめに切っちゃおうかな。ちっちゃいと出にくそう。せーの、チョッキンコー。ほー、出てくれ出てくれ、にゃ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 。あ、やっぱりこの坊主部分がなかなか出てこない、静電気で。ハッピーボーズ、ハッピーボーズ、ピシピシピシ。あ、なんか走行してるうちに真っ黄色になっちゃったね、全部埋まっちゃった。よし、じゃあ次はどっちの子にしようかな。この子、じゃじゃーん、白クマ。もうね、白クマは真っ白でモコモコした感じが出したかったんで、この中にはシェービングフォームが入ってます。ほら、ふわふわふわ。わ、僕モコモコの白クマだよ、略してモコクマ、よろしくね。なんか出てるんだけど、
モコクマ、なんかお尻からモコモコ。これじゃあさ、下手したらハサミで切らなくてもいけるかな、このまま。ちょっと無理やり押してみたいと思います。せーの、うえー、あー、なんか三角形から出てる。なにこれ、なにこれ、なにこれ、うえー、モコクマ、上からも出てた。ダメだ、もうこれはハサミで切ろう。大変なことになってしまった。モコクマ、モコ、それモコモコ、モコクマ、よし、じゃあ次だね。あと3つ、だいぶ少なくなってきたよ。じゃあお次はこの子たち、じゃじゃん、タピオカ。これももともと絞り袋だったんだけど、タピオカってことでプラスチックのコップみたいな形にしてみました。かわいいよね、デカデカカップ袋。もうこれはちょっとやそっとの穴じゃ出てこないと思うから、上からガシッと切っちゃいます。さあタピオカたち、出ておいで。うわー、出ていく。せーの、それーそれーそれー。あ、せっかくだからこのストローも切って入れちゃおうかな。ストロースライムとかあるもんね。じゃあこれをチョキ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 、何を作って遊ぼうかな。チョキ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 、見て、なんかめっちゃ可愛いタピオカワンダーランドになってる。よし、じゃあ次はこの子、じゃじゃん、トカゲ。この子は水色系のいろんな種類のビーズが入ってます。一番きらびやかだよね。キラキラーン。僕は一番きらびやかだよ。キラキラーン。よし、じゃあ今までいつもこの下の部分切ってたから、今回はちょっと変えてこのちょんまげ部分から切りたいと思います。なんかガサーって出ていい感じになりそう。じゃあトカゲくん、ちょんまげ切るよ。いいよ。せーの、うわ、なんだか頭がスースーする。せーの、うわー。そっきり。はい、こんな感じになりました。なんかタピオカたちがさらに楽しそうだね。はい、ということで最後はこの方、じゃじゃん、お化け。そう、この子はお化けってことで透明なんだけど、中には放射が入ってます。これを入れて混ぜたらスライムの完成ってことだね。でね、なんか喋ってる間にもちょっと手が冷たいんだよね。これってお化けくんの特殊能力とかじゃないよね。お化けがいる場所は冷たいみたいな、そういうのじゃないよね多分。あ、そういうのじゃないわこれ、普通に普通のそういう放射だわこれ。よし、じゃあお化けくんいきます。せーの、ぷよー。あ、意外とゆっくり出た、意外とチョロチョロチョロ。で、お化けくんのゴミカスみたいなやつ、あったあったあった、オッケー、回収成功。はい、ということで早速これを混ぜてみたいと思います。予想としては黄緑色のふわもこスライム、そんな気がする。よし、じゃあ混ぜます。おー、ふわーぶ。さあどうな、待って、なんかゴミカスみたいなのまだあった。誰のゴミカスだ、ペンギンのゴミカスだ。ジュッシュ、おーおーおおお、これはどうなるんだ、すごい、パラダイスパラダイス、ハプニングパラダイスだ。おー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 おお、待って、またゴミカスがある。私こんなゴミカス取り損ねた。さあ果たしてタピオカたちはどうなってしまうのか。トピートピートピー。うわ、これ結構入れすぎスライムだ。まあそりゃそうか、こんなにいっぱいパーツがあるのに、海苔はとんかつ一人だけだったからね。頑張れとんかつ、とんかつの油海苔、頑張れ。よし、でもなんかだいぶ混ざってきたような気がする。頑張れ、よいしょよいしょ。じゃじゃーん、こんな感じのスライムになりました。なんかさ、すごい変な気持ち悪い感じのスライムになるかなと思ったけど、意外と綺麗、可愛いよね。なんかわちゃわちゃしてて、あとはね、なんかちょっとありえないぐらいビーズが落ちてくる。おお、こんなにビーズが落ちてくるスライムもなかなかないよね。逆にすごい。あ、でもさ、このビーズすごい綺麗だから再利用できそう。うわ、エコスライムだ。で、この触り心地なんだけど、ねっとりむっちりしててすごい気持ちいい。あとはね、ビーズとか発泡ビーズとか砂とかいろんな素材が入ってるから、こうやって触った時の握り心地、これもねすごい面白くて気持ちいい。おー、で、100均のクラウドスライムみたいなやつもちょっと入れたから、ほら、なんとなくね糸引くんだよね。そういう要素もありつつ、アラビックヤマトのこのむっちり感、もう隅っこたちの個性があふれる楽しいスライムになりました。イエーイ。はい、ということで
いかがでしたでしょうか。今回ね、結構いろんなパーツ混ぜたからどうなるかなと思ったんだけど、すごい綺麗なスライムになったし、何よりすみっこたちとわちゃわちゃスライムを作るっていうその過程がとっても楽しかったです。いろんなすみっこ暮らし企画またやりたいと思いますので、楽しみにしていてください。はい、ということで本日もご視聴ありがとうございます。チャンネル登録ポチ、グッドボタンポチ、よろしくお願いします。それではじゃあねー。